おはようございます。東大楽都市場店の中川です。当店は徳島ラーメン専門店として味にこだわって営業しております。当店のラーメンは店舗と同じ食材をそのまま冷凍してお届けしているので、お店の味がご家庭で楽しめます。美味しいラーメンが食べたい方はぜひ当店のラーメンを食べてみてください。熊本応援キャンペーンをやっています。このラーメンは全額熊本に寄付する予定です。皆さんもご協力お願いします。本日の格言は、頭をもたげよ、思考してみよ、思考して求めよです。